はい、こんにちは、石原スポーツです。皆さん元気ですか？はい。今日はですね、お問い合わせがありましたので、前もやりましたけど、久々にこのラナパーですね、お手入れ、野球お手入れ用品ですけども、ワックスですね、こちらについてお話ししたいと思いますが、ラナパードイツ製とありますが、もともとはね、あの野球用のこれパッケージには入ってますけども、野球用に開発されたものではなくて、ドイツで革製品一般、靴とかカバンとかね、ブーツとかそういったもののために開発された商品ですね。これがあの普通のパッケージですけど、こちらは野球用に、パッケージングされたものということですね。で、野球用でも使えますということですね。で、捕獲、艶出し、防水、捕食、汚れ落としということなんですが、これ中身的にはですね、主に蜜蝋、ビーズワックスですね、蜂の巣の材料のロウですね、天然素材を使ってます。あとはホーバーオイルとか入ってますけどね、ですので、化学系のパラフィンとかいう感じのロウは入ってませんね。天然のロウ、ビーズワックス、蜜蝋ということですね。はい。で、早速ですね、これヘルメットとかキャッチャーズギアとかに使えるということですので、グラブも使いますけどね、今日はヘルメットちょっとやってみましょうか。こちらですね、ここちょっと半分ぐらいやってみましょうか、いっぺんね。うちでいつも使ってるとね、スポンジで少し取って、塗ります。はい、じゃあ拭きます。ワックスですので、表面に被膜を作るということですね。車のワックスと同じです。車はカルナバローとか多いですけど、こちらはビーズワックスを使って革製品に抜いてますよということですね。はい、どうですか、これ。やったとこね、ここです。これやってないの。綺麗になりますね。汚れもいっぺんに落とせるという優れものですね。これ1個あれば、めんどくさい人は、合皮のスパイクから、グローブから、ヘルメット、防具類までね、お手入れできますので、1個買っとくといいかもしれませんね。はい。メイドインジャーマニー入ってますね。はい。それでは皆さん、今日はラナパーのご紹介でした。さよなら。